皆さん、今回もご覧いただきありがとうございます。冒頭からシングルさんのバイクが盗まれてしまいましたが、これはフィクションなのでご安心ください。驚きましたよね。ごめんなさい。今回ハーレーのセキュリティを解除するためのキーフォブはシングルさんが持っていたのに、なぜかセキュリティが解除されてしまいました。不思議ですよね。今回の動画はあることの対策やそれを知っておかないと盗難される可能性が出てきてしまうかもしれません。ご自身のハーレーを知る上でもとても参考になる動画かと思います。今日もシングルさんがなぜを解決するために調査に向かってます。楽しんでご覧ください。ではシングルさん、気をつけていってらっしゃい。今日もご視聴ありがとうございます。シングルパパです。今日はですね、最近ハーレーダビッドソン、僕はスポーツスターシリーズ乗ってるんですけど、スポーツスターご存知の方も多いと思うんですけども、今絶版車になったんですね。で、昔からやっぱりハーレーダビッドソンというのは非常に、盗難の対象になってしまうことが多いんですけども、特にまあ皆さんね、普段駐車場を止めてる時なんか、セキュリティをね、一生懸命ロックかけたりして、装備をね、充実させてるかと思うんですけども、一番ね、危険なのは出先だと思うんですよね。で、出先で、これね、さっき動画でも見たと思うんですけど、意外なところでね、盗難に遭う可能性があるんですよ。今日ね、また、いつものね、お世話になってる、プロカスタムショップ、セレクテッドカスタムモーターサイクル東京店にお邪魔しました。その可能性の方をね、お聞きしたいと思います。では今日もね、いつもお世話になってる西岡さん、よろしくお願いします。西岡さん、今日はすいません、忙しいながら。忙しいながらすいません、まだ今日もお邪魔します。とんでもない。先日キーエスカでお邪魔したじゃないですか、はい、その際にピンコードのお話が出たと思うんで、はい、それどういうものなんですか。まずピンコードっていうのは、はい、まあ携帯の暗証番号のロックとかでピンナンバーってよくあるじゃないですか。ありますね。あれと全く同じで、はい、まあ要するに車体をセキュリティオフ、キーオンにするために必要な、はい、まあ暗証番号ですね。暗証番号。はい。通常僕今前回セキュリティがある状態でキーレス化していただいて、はい、まあ鍵がなくても、まあ、キーホブがあれば、はい、セキュリティ解除ができてエンジンがかけれる状態だったじゃないですか、はい、それでキーがなくてもそのホブがなくてもかけれるっていうふうに聞いたんですよ、それピンで。そうですね、まあ例えばですね、はい、キーホブって、まあ、電池で動いてたりとかするので、はい、例えば電池がなくなっちゃった、はい、急な出先で、はい、でもエンジンがかけられないよ、キーがオンにならないよみたいな時に使う、はい、だったりとか、はい、あとはですね、キーホブも電波を使ってますので、はい、例えば電波障害のある場所、すごく、はい、強烈な電波が流れているようなところのだと、はい、キーホブが言うこと聞かなかったりする時があるんです、はい、多分経験あるかと思うんですけど、はい、でそんな時に慌てず騒がず、はい、ピンコードを車体側に入力することによってキーがオンになって、はい、まあ、さらにキーレス化している車両に関しては、はい、ランオフスイッチだけでエンジンをかけることができるようになっちゃうんですよ。キーホブがなくても極端な話、その暗証番号、ピンコードですね、うん、知ることで、ちょっとまあ、言葉悪いですけど、まあ乗ってかれてる可能性、乗る可能性、ね、乗れる可能性がある、はい、ということなんですね。まあそのために、はい、ハンドルロックだったりとか別のロックかけてるとは思うんですけど、はい、まあ、もちろん持ち主様に限った暗証番号なので、他に漏洩できないような番号に変えることができます。そのピンコードって逆にそもそもなんですけど、はい、いろんなところで変えられるものなんですか？
基本的には、ディーラーさんだったりとか、うちみたいなプロショップで、ピンナンバーを変更することは可能です。それなりの設備があるところでないと、ね、はい、逆に変更ができるってことですね。そうですね。ハーレーの車体側のコンピューターにアクセスして、はい、コーディングを書き換えるようなことができるようなショップであればできると思います。はい、なるほどですね。はい、一番僕今聞いててあれと思ったのが、じゃあ中古車とか買って、はい、普通そういうところにはそういう設備がないですよね。なかったりする場合もあると。ありますよね。はい、そういった場合は、前のピンコードナンバーになってる可能性があるということですよね。あります。非常に怖いですよねってことは。そうですね。そうなると、まあ、例えばですね、前のオーナーさんとかは、はい、その番号してたりとかするんで、はい、あ、昔の私の車両って言って、はい、まあ、なかなかないと思いますけど、盗難される可能性はあるって。で、それを知ってる、悪用する人もいるかもしれないということで、はい、まあ、ここは、自分のバイクであれば、はい、自分のオリジナルの番号に、1から9までの数字、5桁、はい、選べるので、はい、まあ、よく、だから皆さん、初期設定とかあるじゃないですか、はい、なんか0000みたいな、はい、よくあるじゃないですか。はいはい、ああいう、だから安易な番号とか初期設定の状態にはしておかないほうがいいですよね。いや、もう絶対やめたほうがいいと思いますね。はい。で、こちらでは、やはりさっき言ったように書き換えることができるということで。できます。はい。ぜひ、僕、実は知らないんですよ、自分の暗証番号、実は。え？ピンコード知らないんです、僕。まあ、多分、納車の時に、言われてるんですか、教えてもらってるか、はい、まあ、何かしらの番号に変更なさってるか、はいはい、やってると思いますけど、新車で買われた場合は。それ分かるんですか、僕の、逆に暗証ついてるのはもう見れるんですか、ちゃんと。私たちは一応見れます。一応、アクセスができれば。ある。はい。じゃあ今日そちらの方をまず確認していただいて、はい、場合によっては変更の方をお願いしたいんですけど、よろしいでしょうか。そうですね。では一つすいません。よろしくお願いします。はい、作業は着々と進んでいるようですね。皆様もこの機会に一度、ご自分の車両のピンコードについて確認をしてみてくださいね。ただ、動画を見終わってからお願いします。どうぞよろしくお願いします。いやー、びっくりした。意外と早く終わったから。特に問題なければ早いんですね。そうですね。はあはあ、時間のかかる作業ではない。はい、はい、はい。いや、本当ありがとうございます。で、さっき言ったピンなんですけど、はい、ピンに関してはこれまあ、見せれないですもんね、実際問題。まあそうですね。どのような、操作の仕方ですか？あ、なるほど。はい、まあじゃあ、まずキーオンにして、キーオンにして。今ここにちょっとキーフォブがあるので、はい、反応しちゃうんで、反応しこれがないとして。ない、ない、ちょっと向こうに大前提で。まあ、今鍵がない、まあ、要するに電波障害だったりとか電池がなくなったっていう体でオンにします、はいはいはい、そうするともちろんキーオンにはなりません、はい、で、あ、本当だ、ここにエンターピンって出るの、これ、これを押してみていただいて、はい、数字が出ます、数字が出るんですね、はい、あ、これが出てる、左で送っておいたの、好きな数字をこう送る、右で1から9までっていうような感じで、はい、じゃあもうなっちゃいますね、はい、ほぼほぼなっちゃいますね、ということで、まあ、はい、今みたいに適当な番号を入れてったりとかすると、はい、まあ、なっちゃうっていうことになります。はい、じゃあ一発、今さっきなったじゃないですか、実際今度はちょっとお手間なんですけども、ピンコードをね、僕の今入れた2で入れたピンコードを入れてエンジンかけてもらう、はい、当然さっき言ったようにこれエンジン反応してない。してないですね。してないですね。はい。はい。ピンコード入れてみます。はい。うわぁ、ドキドキする。という感じで。うわ、かかっちゃった。ちょっと今、指の動き取ってました。大丈夫ですか？いや、大丈夫。指の動きでちょっともしかしたら分かる。バレちゃうかもしれないですよね。はい、ただまあ、僕、音速で動くんで、ちょっと分かんないと思いますか。これでもう、かかっちゃうんですか？かかっちゃう、ね。かかっちゃいますか？エンジンかかっちゃう。うわ、だから、こういう感じで、はい、まあ場合によっては、ね、もう本当に。これ今、この状態だとハンドルロックもないですし、はい、物理的なロックも何もないんで。ないから、まあ、盗まれる可能性はある。いやー、すいません、石岡さん、本当にありがとうございました。ありがとうございます。いや、もうびっくりしましたね。元の番号ってどんな感じでしたかね。まあ、ここで言うわけにもあれなんで、はい。はい、はい。まあまあ、元の、はい。
まあ、ちょっと推測されやすいような番号でしたね。はい。なので、まあ、おそらくディーラーさんで納車されるときに、この番号でいいですか、はい、みたいなことが言われたのか、どうなのかちょっとわかんないですけど、はい、まあ、そういうような番号だったので、まあ、やっぱりそのパーソナルな番号ではなかったと思います。はい、ね、聞かれたんで、はい、2位の番号は僕が選んだ番号を入れていただいたじゃないですか。はい、まあ、これでだいぶ安心というか。そうですね。まあまあ、5桁ですからね。そうですね。そう簡単には。今はなかなか、まあ、本当に銀行のクレジットカードの番号が4桁とかなので、はい、まあ、それと同じような形なので。はい、左のウインカーで送り、そうです。で、右で、はい、あの、番号を。番号を変えて。あれってでも、1個間違えるだけでももうなっちゃうんですか、セキュリティって。なっちゃいます。わあ、じゃあ安心ですね。5桁相当な。そうですね。何回もやってたら、それはもう探ることはできないと思います。なりっぱなしになっちゃうんですね、はい。で、今回やっていただいたら、どういう、まあ、条件じゃないとできないとかあるんですか？基本的には、はい、セキュリティが入ってるモデルであれば、はい、キャブ車であろうが、はい、まあ、インジェクションであろうが、はい、基本的にはピンナンバーは入っているはずなので、はい、変更することはできます。なので、はい、基本的にピンナンバーを変えて、例えば鍵がついてるモデルだったら、鍵がなければ、はい、まあ、エンジンはかかりません。なるほど。セキュリティを解除することができるっていうだけ。あくまでもセキュリティが解除できる。はい、で、キーレス化してるやつは、まあ、セキュリティを解除と同時に、はい、あの、イグニッションスイッチがランになるので、ランというかオンになるので、エンジンがかけられる。そのままかかっちゃう。鍵がないっていう工程が入るんで、はい、っていう、ね、なので、キーレス化してる車両は、まあ、必ずピンナンバーは知っておいた方がいいのかなと思います。うん、あ、そうですね。必ずハンドルロックを併用していただくっていうのが。確かに。はい。出先でやっぱさっき言ったように、もっとちょっと怖いですよね。そうですね。うん、まあ、やっぱり盗難、未だに、少なくはないとは思いますので、うん、僕が若い時はですね、キャブ車の時代は、もうほんとハーレー盗まれてるお客さん何人も見てるので、やっぱり数百万円のものがいきなりなくなっちゃうんで、結構な甚大な被害になるので、やっぱりセキュリティはやりすぎて損はないと思いますし、うん、やっといて後悔もないと思いますので、まあいっぱいやっててね、盗まれちゃったってなったら、うん、そう、こんだけやってたのにっていうことにもなるかと思うんですけど、うん、やりすぎて損はないので、そうですね、やっぱりセキュリティで自分のピンナンバー知っておくっていうのは大事なことかなと思います。うん、ちなみにセレクテッドさんでは、はい、まあ、前回もやっていただいたんですけど、今回、こちらのピンナンバーの変更は、はい、料金的には、作業料金的にはおいくらぐらいで、同じコーディングの作業になるので、はい、5500円で。いや、でもそれで安心が買えるなら、まあ、そうです、ね。逆にというか。多分だからセキュリティがついてて、その番号を知らない方は、うん、まあ、買われたディーラーさんだったりとか、はい、まあ、うちみたいなお店に来て、その番号を知っておくだけでも、ちょっとした安心感にはなる。うん、まあ、あと、いざ本当に、そのキーホームの電池だったり、電波障害だったりと、うん、の時に、やっぱり困りますよ、ね、困るのでまず知ることが第一だって、基本的に買ったところで確認取るか、そうですね。それでも、まあ、基本的に買ったところで調べられない。いうようなお店だったら、はい、まあ、セレクテッドさんないディーラーさんに行って調べるしかない、はい、でか変更するかどうかってまたそんな話ステップになると思うんですけど、まあ、でもこれ知っとくっていうのが大前提ってことですよね。そして、あの、安易なちょっと推測しやすい番号は変更した方がいい、そうですね、っていう形で、いいですね。いや、今日は本当にありがとうございます。安心できましたこれで。いやいやいや、ね、ぜひね、皆さんも気になる方ぜひね、セレクテッドカスタムモーターサイクル東京店にね、連絡していただければと思いますんで、今日は西岡社長、はい、本当に忙しい中ありがとうございます。いいですね。今回は東京都蒲田にあるセレクテッドカスタムモーターサイクル様東京店にご協力いただいております。セレクテッド様のブログでは厳選中古車両や車検情報、小物情報、カスタム進行状況なども随時アップされています。どうぞ合わせてご覧ください。はい、今回の動画はいかがでしたか？ピンコードの番号を知らなかった方やそれ自体を知らなかった方には参考になったのではと思います。またピンコード番号の変更をすることで盗難の対策になるかと思います。ただ西岡社長がおっしゃっていたようにピンコード番号を変更したからといっても油断せずに出先ではハンドルロックなどの対策を忘れないことも大切ですよね。今回の動画が参考になったと思いましたら高評価チャンネル登録をお願いします。それとコメントなどもたくさんくださると本当に嬉しいです。ではよろしくお願いします。
また次回の動画でお会いしましょう。さようなら。